どうも、南光一です。私は熊本市千代台高校の校長をしています。さて今日はですね、マインドマップというですね、思考技術、いわゆるノートのまとめ方ですね、いろんなものに使えるんですけども、本を読んだものをまとめるとか、いろんな人の話、講演を聞いてノートにまとめる、そういった時に使えるマインドマップという思考技術について、ご紹介していきたいと思います。皆さん普通ですね、例えば、中高校生の皆さんは授業で、授業を受けますね。そういった時にノートを取る時どういうふうに書きますかね。大体の人がですね、私もずっとそうでしたけども、こんなふうに、これですね、ちょっと見えますかね、はい、私がですね、脳にいいことだけをやりなさいっていうマーシー・シャイモさんという方が書いた本についてまとめたものですけども、普通このように箇条書きにしてまとめることが多いですね。私も今までずっとそうやってました。ところがですね、今回ですね、The Mind Map というですね、この本に出会いまして、トニー・ブザンさんと兄弟のバリー・ブザンさんが著者ですね、神田正則さん、この方もですね、有名な方なんですけども、が翻訳をしたこの本ですね。この本に出会って、マインドマップというですね、思考技術、ノートとか、そういったまとめ方があるということを知りました。で、最初ですね、読みながら、これ、本当になんか効果あるのかなと、半信半疑でやってみたんですけども、実際にですね、やってみるとですね、いろんないいことがあります。これがですね、これは、本自体はこの間、この YouTube でも紹介しました。見えますかね。史上最強の CEO と。いう、本について私がまとめたマインドマップになりますですね、普通は箇条書きが多いんですけど、このマインドマップでは、まず真ん中にですね、この本の題名が書かれてますね。そしてそこから、いろんな、関連事項が引っ張られていて、その時に私が心に残った言葉を、文だったり単語だったりで書いて結んでいくんですね。でこれちょっとコピーなんで色がついてませんけども、実際は、赤、青、緑、そういったペンを使ったり蛍光ペンを使ったりしてもうちょっと立体的に仕上げます。今仕上げますと言いましたけども、仕上げることが目的ではないんですね。結局こうやって書いていくことによって、それがいかに自分の中に、学習効果として残っていくかということが大事です。で、箇条書き形式対マインドマップ形式、これを比べたときですね、じゃあ何を指標にしてどっちが効果あるかなって考えるときに、学習効果の科学ということがあります。で、この科学的に考えた学習効果の上がるポイントっていうのが6つあります。今日ちょっと多いですね。6つ。1つずつ説明します。まず1つ目、これは初期効果と言います。人はですね、初めに学んだものっていうのは特に記憶に残る。そうですよね。いろんな人の講演や講話を聞いても、最初にその人が何を語るか。この YouTube もそうですね。私の YouTube もなかなかですね、最後まで見てもらう人は非常に少なくて、最初のところで興味があったなと思った人だけ最後まで見るんですね。最初に言ったことって記憶に残ります。二つ目、親近性効果。これは逆に終わりに学んだものが記憶に残るという考え方ですね。これもそうですね。だいたい最後にまとめとか言って、人の印象に残るような話をしますけども、最後に言われたことも頭に残ります。三つ目、すでに学習した項目と結びつくもの、これが記憶に残るということですね。この3つ目、4つ目、5つ目が特に重要です。4つ目、目立つ方法、それから変わったやり方をすると、それは学習効果が高まるということですね。5つ目、五感に強く訴えるもの、これは学習効果が高い。そして6つ目、特別に関心があるもの。このうちの3、4、5番、この点について、まさにマインドマップは箇条書きよりかなり優れているなということを感じました。なかなかですね、私の今の説明だけでこれをやってみるのは難しいですので、ぜひですね、今日の参考図書 The Mind Map、 これをですね、今日の番組下の説明欄に、書いておきますので、いろんな方法でですね、Amazon でもいいし、本屋さんにもあると思います。手に入れてぜひ読んでみてですね、皆さんもチャレンジしてみてほしいなと思います。今日はですね、脳の力を強化する技術として、
マインドマップをご紹介しました。ぜひですね、皆さんも、まあ、普通にノートを箇条書きに取るだけじゃなくて、いろんなマインドマップにも挑戦してみて、せっかく勉強したことがしっかり学習効果として頭に残るようにですね、工夫していってもらえればいいなと思います。このチャンネルではこういった私が勉強していいなと思ったことなども紹介していきます。ではまたこのチャンネルでお会いしましょう。またね。